はい、皆さんこんにちは。早速ですが、今日はちょっとあることに挑戦したいと思っています。それは、1分間で鼻こよりを使ってくしゃみどんだけできるかという挑戦です。ね、早速ですが、携帯の容量がないのでやっていきたいと思います。いやいやいや、ついにこの時がやってまいりました。なんでこんなテンション低いかと言いますと、午前6時だからというのもあります。まね、いろいろとありましたが、やっていきたいと思います。では、世界記録挑戦したいというのもありましたが、ちょっと結果というか記録見たところ、とてつもないものだったので、ちょっと自分の満足感が得られる結果を出せるように頑張りたいと思います。では、行きたいと思います。約1分間です。大体です。自分の目安です。いきます。用意スタート。花子よりはちょっと弱いという。やばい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 。あ、終わりましたね。最初序盤の方はちょっと、いろいろとハプニングありましたが、ちょっと途中からコツつかみましたね、これ。ちょっと、今回何回だったか数えてないからわかんないですけど、6回かな？ 6 回。6回でいいや。6回ということで、次回ちょっとチャレンジしたいと思います。結論から言いますと、くしゃみではなく、咳と鼻水が出たということでした。では、ありがとうございました。